ふかちゃん暇だね。退屈噛み殺してんだよね。おばちゃんが昨日ね、コンビニでアイス買った時にね、一緒にスプーンもらってきてあげたんだよね。飽きちゃうよね。まあ遊んでってください。それでね、道中長いから持たないだろうけど、おばちゃん帰ったらパシャパシャやるって言ったけど、今日遅いからやめようねって絶対嘘だからね、あれね。早くて明日だよ。期待しない方がいいよね。負けちゃった。早いね、ぶっ壊すのね。ほら、海洋服じゃん。できた。できた。なんだなんだ、なんか知らない人がいるぞ。おい、疲れちゃうね。疲れちゃうね。じゃあね。じゃあね、福ちゃん。なんか一言どうぞ。福ちゃんって言わないの。言わないね。はい、また。